柳田忠し、1885年7月3日から1959年5月9日は、教育者、作曲家。北海道札幌市出身。柳田定作曲の、どんぐりコロコロの楽譜。柳田定作曲の、どんぐりコロコロの楽譜。創生小学校、札幌中学校、札幌農学校予科を経て、1905年、東京音楽学校受験に失敗し、 一時、早稲田大学商科に在籍。中山新平らと音楽学校への受験勉強に勤そしみ、1909年になって東京音楽学校本科声楽科ピアノ専攻科入学。声楽と作曲を学び、1912年に同校卒業後、研究生の傍ら東京府立第一中学校日比谷高校教諭。学生改革により、 港区新生中学校港区立青山中学校教諭に、後、母校の東京音楽学校や玉川学園、旧成成形高校、早稲田大学などでも教える。代表作に、城ヶ島の雨、どんぐりころころ、昼の夢、隅田川、この葉、おたまじゃくし、羽衣も、あられ、蝶々、タンポポ咲いた、鬼ヶ島、トンビなど、多くの作曲を残している。 その他にも旧制七高齢化、楠の木のきはずえ、日本大学二代目、高課、大東文化大学学生課、秋田高校高課なども手がける。その残した作品は、同様、小華から歌謡曲にまで広がり、現在でも広く親しまれている作品は多い。また、東京府立一駐在籍当時、その風貌から、ライオン、ライオン先生の異名で呼ばれていたが、 同居していた府立高等学校ではカバの異名であった。柳田自身は前者がお気に入りだった。現在の日比谷高校の合唱祭における賞の一つ、柳田賞は死をたいたて制定されたもの。ありがとうございます。